ゴミもや、ゴミの処分が焼くっていうのはいいっすね。燃やすともう何も考えなくていい。分別とか。火遊び大好き。ねえ、個人宅だからね、これ。合成だね。川はどうかね。おー、水きれい。おっとっと。お、気温は低いです。ねえ、いいね、ここは。FF のストーブの。あー、天気いい。おさん焚き火してます。あれミニのなんだ。いいとこだよ、本当に。おさん火遊び好きだからね。ずっとやってるよね。こんだけ寒いと焚き火ありがたいね。外にいてもね、楽しいですね。いいよね。紅葉です。あそこに車置いたんだ。